フィルコパームレスト、滑り止めの貼り方。滑り止めの大きい方をどちら側に貼るのか問題。説明書がないので AI で確認しました。結論、大きい方は手前側に貼る。理由、手前側は手首が乗り重心がかかるため。ちなみに端から 1cm 離して貼っています。参考になれば幸いです。チャンネル登録してくれると励みになります。